マジネーションの海を旅する皆さん、こんにちは。さあ、まもなく新たなる旅、クリスタルフィッシュジャーニーが始まります。私は皆さんをこのファンタスティックなジャーニーへとご案内するクリスタルの世界からのメッセンジャー、クリスタルレッドです。どうぞよろしく。さて、クリスタルの世界とは、この海を旅する人たちの願いや思いが集まって結晶化した光り輝く特別な世界です。さあ、そしてこれがそのキーとなるクリスタル。ご覧ください、この紅の輝き、こちらはレッド、そして向こうにはブルー、あちらにはグリーンのクリスタルがあり、私と同じようにメッセンジャーがいるんですよ。我々は元は一つ、とても仲がいい。先日もみんなで輪になってクリスタルフィッシュゲームやりました。皆さんの世界に時計回りというんですか、一人一人やっていきます。クリスタルフィッシュ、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 クリスタルレッド、ブルーグリーン、ひらめく海へ、クリスタルウィス、クリスタルウィス、クリスタルジャーニー、両隣がひらめく海へ、両隣がやる、これがウィス。さあ皆さん、カメラに「おーい」と声をかけましょう。おーい、せーの、クリスタルウィス。遠すぎたようです。さて、赤、青、緑には深い意味が込められています。そして、その意味を知ることができたんです。クリスタルが導くジャーニーが始まります。しかし、それだけではまだまだ足りません。なぜなら、この旅はクリスタルフィッシュジャーニー。クリスタルが本当に光り輝くには、皆さん一人一人のウィッシュ、つまり願いが必要になります。それでは、皆さんの願いを集めるためのダンス、クリスタルフィッシュダンスを教えていただきましょう。皆さん、私の真似をしてくださいね。まずは右手を上げて胸に集まる、心を込めて握り、願いを込めて開く、今度は左手当てて右手開く、もう一度当てて右手開く、当てて右手開く。さあ、今度はグーを握って両手を立てます。さあ、最初は右手を前にして体の前で開きながらクロス、戻して今度は左手を前にしてクロス、ひっくり返す、開いて右手、左手開く、もう一度クロス、クロス、回して開いて当てて当てて開く。以上です。簡単でしょ。しかし大切なのは形ではなく、ここハートです。しっかりと心を込める、願いを込めることが大切です。さあ、それでは皆さん、音楽に合わせてやってみましょう。最初は右手ですよ。準備はいい、いきますよ。ワン、ツー、スリー、フォー、当てて握って開く、当てて握って、もう一度。さあ、今度はクロス、クロス、クロス、回して開いて、もう一度、クロス、クロス、回して開いて。さあ、最初に戻りましょう。当てて握って、当てて握って、クロス、クロス、クロス、回して開いて。さあ、最後は皆さん、人差し指でひらめく海へ。皆さん、素晴らしい、どうもありがとう。さあ、今度一緒にクリスタルフィッシュゲームをやりましょう。どうやら皆さんの願いがクリスタルに届いたようです。ほら、耳を澄ませて。それでは出かけましょう。あなたの心の中のクリスタルを輝かせる旅へ、クリスタルフィッシュジャーニー。You follow time to
ここに行くの？そういえば、どこだろう？ミッキー、知らないの？それは、戦闘のドナルドが。知らないよ。わらわらわ、ちょっと、どうしよう。ちょっと、ドナルド、落ち着いて。その答えは、君たちが持っているクリスタルや。クリスタル？クリスタルが君たちの新しい旅へと導くだろう。赤いクリスタルにはたくさんの愛が込められている。ミニー、
君の心と一緒だよ。黄色、その願いはお腹いっぱいごちそうさまでした。
に君のクリスタルがその答えだ。僕のクリスタルは透明だね。そして今君の心にある願いは、それは大好きな仲間たちと楽しい旅を続けたい、ドキドキする冒険や新しい発見をしたり、素敵な思い出をいっぱい作ってみんなを元気にしたい。まあたくさんあるのね。みんなのお願いが集まっているみたい。赤、青、緑が一つになれば光は白く輝く。そうか、ミニーの愛情、ドナルドの友情、グーフィーの元気、全部が集まっているから僕のクリスタルは透明なんだね。その通り。願いとは心の導く希望への輝き、長く果てしない旅の支えだ。それが一つに集まればみんなが力を合わせ助け合えれば、どんな困難な旅でも乗り越えられるだろう。ミキ、君のクリスタルはそのためにある。さあ皆さんの願いを集めよう。たくさんの思いをクリスタルに託して一緒に。さあ皆さん、心を込めて願いを通そう。
心が担うとき、クリスタルは未来に向かって輝くんだね。